がいるの？ここはなんか奥にでかいのがいるぞ。ズーグル、いや、フクロウなのか。フルル、フルル。フルルも警戒してないし、危険はなさそうだよ。近づいてみるか。油断するなよ。いきなり物をよこしたりしてどういうつもりかしら。ハオホン、フル、フル。あのフクロウ、ひょっとして。うん、前に助けたフクロウだよ。じゃあさっきのはお礼のつもりかな、仲間を助けたことへの。おふん。フルルと比べて大きいだけでなく、なんていうか、あ、妙に立派ね。案外フクロウの王様だったりしてな。なら隣にいるのはさしずめ女王かしら。女王、どう見てもつがいだもの。ほるる。ここはフクロウたちの住処か。こんな広い場所なのに、私たちがあのフクロウを助けるまで2羽だけで暮らしてたのかな。もういないと思ってた仲間がいた。その上王様と女王様までいたんだ。案外探せばもっと他にもいるかもしれない。リンウェルだって世界の隅々まで探したわけじゃないだろ。それは、うん、そうだね。ね、フルル。フル？もっと仲間を見つけてさ、この場所を教えてあげようよ。あ、旅のついででいいから。ダメかな。構わないさ、たくさん見つけてやろう。ありがとう。リンウェル？ううん、なんでもない。さ、行こう。Thank you.